はい、こんにちは、ボルクセス。今回紹介していくのは、イナテック様に提供いただきました、Bluetooth スピーカー、BTSP10 ですね。この、Bluetooth の設定方法を動画で案内していこうと思います。で、まずはこのスピーカーですね。スピーカー本体の上部に、こんな Bluetooth ボタンがありますので、これを長押ししていくんですけど、長押しする前に、まず電源がついているかどうかを確認します。この電源を右にスライドさせると、電源が入ります。で、こんな音がして、電源が入りますので、その後に Bluetooth のボタンを押していくようになるんですね。Bluetooth のボタンを押していきます。で、このボタンを長押しする。と、このように、青と赤の点滅に変わります。で、青と赤の点滅に変わったことを確認した時点で、接続の端末を用意します。で、今回案内するのは、Kindle Fire の HDX ですね。電源をつけて、ワイヤレスで Bluetooth オンにして、一旦オフにしましょうか。オフにしてオンにして、ペアリングでイナテックって見つかるので、接続ボタンを押せば、こんな音がして接続済みっていう形になります。もうこれで利用できるようになってますので、あとは音楽を流せば、もうワイヤレスで通信することができます。それではこのスピーカーを使って実際に音楽を鳴らしていきましょう。今回用意したのは YouTube のオーディオライブラリからこちらの全14曲になります。
Thank you.
今回の動画レビューはここまでになります。またブログに内容をまとめていますので、もしよろしければ説明文のリンクよりご覧ください。私が普段使っているヘッドセットで録音した別バージョンの音質テストも用意しています。最後まで動画の視聴ありがとうございました。このチャンネルではほぼ毎日ゲームに関する動画を公開しています。ぜひこの右上のボタンからチャンネル登録お願いします。もし右上のボタンが表示されない場合には、この動画下の赤いボタンからも登録が可能です。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ボルクスでした。